はい、ドラマーの倉橋俊之です。今日はですね、前回水曜日にですね、メンバーシップ用なんですけど、このソロの20番を取り上げたんですね。で、まあその日だけはメンバーの人じゃなくても見れたんですけど、まあ今はねちょっとメンバーの人たちだけにしか見れないんですけど、このソロの曲のね質問が結構来まして、どういう質問かというとね、これねよく質問されることなんで、何かというと、例えばこういうようなね、シングルストロークでこうここに落っこってくるようにやるフレーズですね、左から右から右からとかね、でいろんなところからこうあるんですけど、譜面で書いてるとね、こう例えばこれだとここになんか隙間が空いてるような感じがしますよね。でも隙間空いてないんですねこれね。まあ、こういう感じが一番絵的にはこういう感じになってるんですけどね。でそれがねこうね、一番最後にアクセントがあるね、こういうふうになりますけど、右からか左からね、こういうのがうまくきれいにいかないというようなことがね結構ある。でこれそっちの方の動画でも言ったんです、ブラシでね、ね、こういうね典型的なよく使うフレーズがあるんですね。ただのシングルストローク、こういうやつなんですけど、これがあまりうまくいかないっていうのもね、同じ質問なんですよね。でそれできたので、どうやって訓練したらいいかっていうのをね、今日は少しずつ、いろんな練習方法をちょっとやっていきたいと思います。まずはですね、これパラディドルの高速化の時でこれ説明してやってたやつなんですけど、ダブルストロークがありますね、こうやって叩くの。ね、こうやってあるのダブルストロークのそのダブルの間、トントンってやってる間に、入れていくと。そういうアップストローク入れるんですね。トントンってやったら、トン、うん。ね、トン、うん。こういうような。ね。練習パートだと音がちょっと聞こえないのでね。ブラシでやるから、ダブルストロークの間に、これが普通のシングルで3連打やってるのとはちょっと訳が違うんだっていう話なんですね。なので例えばですね、ダブルストロークでゆっくりすぎるとちょっと違う感じ、まあゆっくりからやりましょうね。でもね、ゆっくりすぎるとちょっと違う感じになりがちなんですけどね、ダブルストロークで上げてますよね、トントンのとこにこうやって上げて、その時に寄ってく、ね、こういうふうに、うん？ゆっくりだと分かんないですね、やっぱりね、やっぱりある程度ちょっとテンポがないとこの時にダブルストロークがちゃんと叩いてる意識がないとダメなんですよ。だからある程度のテンポがないと、ダブルストロークって認識してないので、間に入れるともシングルストロークになっちゃうんですね。だいたいこのぐらいのテンポがないと、でダブルストロークとこうやって交互にこう練習していくと、ダブルストロークがもっともっと意識できると思うんですね。もうちょっと早くやってみましょうね。もうちょっと分かりやすく思います。
で、こういうような感じですね。で、他の動画で言ってますけど、ダブルストロークにもいろいろ種類があると。こういう。これ下向きのダブルストローク。かといってこう押し付けてるわけじゃないですね。で、それの違いが分かってるといいんですけど、これが分かってないとね、ちょっと区別がつかないっていうなると、ちょっとダブルストロークもう一回やり直さないといけない感じですけど、まあ下向きのダブルストロークです。上向きのダブルストローク、こういうのもありますけど、今回は下向きのダブルストロークですね。これやっぱりどっちかというと左側のね、これがあまり意識できないんです。左側をだからね、重点的に練習しておきたいですね。で、均等が取れるようにね、で慣れてくるとダブルストローク側じゃなくて、ダブルストロークに間に挟まれてるアップストロークを意識できるようになります。そうするとね、今みたいな感じでなってきます。で、それができるようになるとちょっと難しいんですけど、これ見てください。それを早く練習すると、実はこの形になるんですね。どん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 速くしていくと、この形に近くなっていくんですね。で、ダブルストロークっていうようなもう認識じゃなくなっていくんですよ。もっともっと進んでいることで、ね、ここがダブルストロークで間に入れてるよって言ってやったやつね。で、ここもダブルストロークで間に入れてるよってやつですね。そうすると、右右右で、こう3連打、こっちも左左左で3連打ね、3連打をやってるような、これ実はね、モーラーが形になってるんです。ね、こういうような練習に同じ練習になってくるんですね、これね。で、モーラーっていうのはこの場合は3回ね、右だったらタンタタタン、ね、で左はずれてますけど、ここが三連打の頭で、左手はここが三連打の頭です、ね、なのでこういうふうにタカタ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 という動きね。ね、こういうような動きになってくるんですね。で、これが非常にこの練習、これだけのね、練習にもね、効果があるんですね。要するに一色立てたたく、一個一個こうやってね、叩かないで一気にここまでいくっていうような感じですね。ね。ね。ね、こういうような感じで捉えていく。で、うまくこういうふうに速くしていく。で、その練習ですね。で、これがパラレロの高速化の時も、実は、今練習したパラレロじゃなくて、ダブルストロークの間に入れる。ね、これを、あともう一個つけるだけなんですよ。タララタ、ね、横にこうずらした時に、もう一個つける。そうすると、こういうようなパラリズムになるわけです。ね、こうですね。これ全然力入れてないの
なんか見ててなんかサウンドが違うの変な感じがするのとかね、ちょっと伝わると思うんですけど、まあ要するに脱力してやってるわけですね。ブラシでやるよりもスティックでやった方が楽です。全然楽です。跳ね返ってこないのでブラシはね、ちょっと大変です。なのでね、全然なく、ちょっと音聞こえないと思いますけど、ね、こんな感じです。なので、ダブルストロークの間に入れる練習ですね、これをやってみてください。そしてそれで、ね、このぐらいで、ちょっとずつちょっとずつ早くしていくと、この3連符の形のような感じを持っていくと。ですぐにね、みんなね、早くしたがるんですけど、早くするよりもこの間にアップストロークを入れる。とダブルストロークが認識できるというような方が、大事になりますから、でこういうので練習してみてください。ね、こういうような感じ。まあ応用としたらね、これは例えば3拍子の曲、サムデイマイプリンスウィルカムとか、メロディーがありますよね。そのメロディーの例えば一つの音、その音に2つ音を装飾音符でつけるとか、3つ装飾音符でつけるとか、4つ装飾音符でつけるとかね、そういうようないろんなところにいろんな装飾音符をつけて練習するっていうのも効果的ですね。まあ2つ装飾音符をつけるっていうとね、これはね、今のとは違うんですよ。タタタ、ね、2プラス1。ね、さっきのは、さっきのは3連打なんで、一番最後の音はこう、ね、入ってないので、これは4連打になるわけですね。4連打になるわけですね。なので、プラス1。ね、で2プラス1、ね、こういうような感じで使い分けて、まあ、普通のフラム、ね、それはフラムはフラムとして練習するのでちょっとないかな。なので2打、2プラス1、3プラス1、4プラス1、ね、これは4プラス1って考えてるよりも、5ストローク、シングル版の5ストロークとして考えてるかな。ここまで来るともう装飾音符って感じで考えてないかな、ね、だけどこうね、力を入れずに、ね、こういう風にスムーズにサカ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 っていう風に行くようにっていうのは同じような練習ですね。はい、今日はこんなもんでしょうか。ちょっとね、ニュアンス的な問題がちょっと結構あるし、どう捉えるかっていう話の方が結構重要なので、なんかあまり伝わらないかもしれないですけど、この練習ね、すごく大事なんで、やってみてください。ね、よければね、このね、ソロの20番、オールアメリカンドドラマのソロの20番、これやってみてください。これ非常にいい練習なんで、1ヶ月とかね、続けてね、練習するのはすごくいい曲です。はい、今日はここまでです。では、ありがとうございました。ドラム教室やってます。無料体験レッスンなど、説明欄の方にリンク貼っときます。
あと、もしよかったらチャンネル登録してください。ではまた。